はい、皆さんこんばんは。ね、ちょっと夕方、嫁は家にいますけど、ちょっとね、お時間をいただいて、六本木にね、来ました。まだ明るいんでね、期待はできないですけど、ちょっと、ゴンブトの針に、よいしょ、サバの切り身などをつけて、ね、引きを楽しむ釣りをしようと思います。まず最初に餌を投入する前に網をね用意する、突然かかってきてもね対応できるように近くに置いておきましょう。でその2投げ込んだ後にもちろん鈴をつけてもいいんですけど、ね、とりあえずその前にドラグチをですね叩いた時にこう糸が出るようなシステムのことですけれども、これやっとかないと来た時に竿を持っていかれちゃうんで。はい、釣れましたね。でもちょっとちっちゃいですね、サイズ的に。見てください、このでっかい針ががっつりです。今のはちょっと小さめなんでリリースしました。餌付け直してでっかいのをやります。餌をほいっちょね、こんな感じで投げるだけ。簡単、お手軽、美味しい。それは違う。エイがついたらどうするんですか？エイも食べれますけど、大きさ次第ですね。どうやって食べるんですか？翼みたいになってるじゃないですか。あそこを切って、煮付けなんかにすると。青森の方で売ってるのね。結構北の方の方とか食べてる。全然油はないんだけどコラーゲンがたっぷり。そうですね、コラーゲンが多いです。揚げ物にしたらどうなんだろうね。美味しいですよ。唐揚げとかあとフライとかですね。多分ね。コラーゲンの周りにあれがついてる。エイだ。リリースしましょうね。見てください、この尻尾ね、こうやって持ち上げると危ないんで。嫁到着でございます。ね、そのさ、サンダルとさ、その短いズボンでさ、大丈夫なの？それダメじゃないの？かいももうダメじゃん。じゃあドラグを締めて、参ります。はい。ね、うなったもんね。竿先。暗くてちょっと見えないけど、めちゃくちゃ曲がってる。楽しそう。そしてバックに映る青山。青山さん CM 待ってます。いいねいいね、曲がってる曲がってる。青山さんのライトの力を借りてうわマジか。
ちげ切られた。うわー切られた。それ出ますか？それ出ますか？ないです。ないですか？は私今日はちょっと仕事で疲れました。いはいはいこれでお先にドローンしてもよろしいでしょうか？あー大丈夫ですよ。ベーコンは持って帰ります。あれベーコンどうしたん？ベーコンはもらいました。誰から？とある人物から。ああなるほどね。じゃあとある人物にお礼言ってきましょう。セカンドチャレンジのセカンドチャレンジ来ました。いやードラグ出た。こっからドラグ調整に入ります。おおもうこのねドラグオンの時点でへばりつかれた系。これ以上やると曲がりそう曲がりそうじゃない、折れそうとその間にカモ。おおそこから走るか。上がったけれども怖い。おチャンスちょいチャンス。でもいや上がってこいまだ見えない下は。結構来たんじゃないかこれの動きは。見えた。はいプーさんは無事ポーズを逃れた。はい。エイゲット。意外とこいつファイトしたな。元気でしたね。そしてこのトゲも元気そうですね。危ないね。よかったこれで料理コーナー行けますんで。皆さんご安心ください。どこかちゃんと超いいとこ。いやー、うわ完璧なところに。これは切られないね。いいとこだ。ちゃんと唇にかかってる。たら匂いなし。皮の周りのぬめりだけ。まだちょっと血いてるけど。全然大丈夫です。じゃあこれはDK クッキングにいただいていいんですか、そんな、はい、片翼をでは片翼をありがとうございます。片翼いただきました。こちらは風さんに分けていただいたエイでございます。せーのパワー。よいしょ。次買って聞こえますか皆さん。これ軟骨の音です。2センチ2センチ3センチ。生姜と味噌といい匂いする。何もないよ。端っこちょっと失敗したことないからね。はい、それでは私の
昼ご飯出来上がりました。さんが焼き風のエイのハンバーグでございます。ライスね、匂いは抜群にいいですけど、こんな感じ。じゃあ早速食べてみましょう。あ、あ、超うまい。すげえうめえ。臭みゼロ。そしてね、これね、他の魚のさんが焼きと全く同じで、身質がいいね。でさらに言うと軟骨、めんどくさかったらフードプロセッサーとかで粉々とも言おうと思ったんだけど、これね、包丁でやるのが正解。やっぱり軟骨の部分のコリコリがいいアクセントになってめちゃくちゃうまい。これはね、皆さんやってみてね、損ないっすよ。いや、これはいいな。もうね、飯が進んじゃう。うまっ。ほんとこんな堪能してる場合じゃない。ちょっと締めくくらなきゃね。では皆さん、エイレシピその1、エイのさんが焼き風ハンバーグ、ぜひ試してみてください。これはね、当たりですよ。うまい。